はい、どうも皆さんこんにちは、フィンです。今回はこちらのダブルクリップを使って、便利な、ものが、できるので皆さんにそちらを紹介したいと思います。で、まあ100均でこれ買ったんですけど、まず 32mm の18個入りを僕は買いました。はい、開けるとこんな感じになりました。そしてこちらを使ってどんなことができるかというと、まず1つ目、こちらをこう立てて、まあこれはこれ技術で作ったんですけど、学校で、まあこのカレンダーをこう掴んで、こうやって後ろで固定することで、このようにして立たせることができます。これは結構僕便利だなと思って、すごいなと思ってました。あとメモ用紙とかもこうやって立てれるので、便利だと思いますね。それで、2個目はイヤーポッツがあるじゃないですか。まあどのイヤホンでもいいんですけど、これをまずここにはめます。巻くとこんな感じになります。コードって意外と絡まったりしてすぐ使えない時があるんですけど、この場合身近にあるものですぐできるので、いいと思います。そして、取るときはまあ普通に取れて感じですね。こちらはでかければでかいほどいいとは僕は思いました。このサイズでも全然いけますね。3個目は小さいクリップとでかいクリップを合わせて使います。このようにして使うと、こう横に立てかけられるという感じになってます。こんな感じになりますね。これもこれで便利だと僕は思います。次は机の方に行くんですけど、僕の机の角なんですけど、ここにこれをつけます。この机のでかさとこのクリップの、サイズではつかなかったんですけど、実際にやるとこんな感じになりますね。本当にこれは便利だと思います。すごく僕もびっくりしました。だいぶ分かりにくい説明になってしまいましたが、こんな感じです。このように立てられる感じになるのと、イヤホンを絡められるやつと、スマホスタンドになるということと、机にコードを通して便利になるという感じなんですけど、今回は出来上がったんですけど、こんな感じです。まあそんな感じです。もし参考にしてくれたら、嬉しいです。今回もご視聴ありがとうございました。それでは次の動画で会いましょう。さよなら。